いつも小林消防設備の動画をご視聴していただきありがとうございます。福岡県備前市の小林消防設備の小林です。今日は火災通報装置、消防機関へ通報する火災防止設備についてご説明いたします。こちらですね、予備電池、今ですね接続、されていますが、こちらの予備電池はですね予備電池不良のものになりますので、実際ですね予備電池不良の状態で火災通報装置がどのような動きになるのかについてもですね確認していきます。起動についてはですねこちらの強く押すの部分を強く押して起動させる手動起動と、自動火災防止設備からの火災信号を受けてですね自動的に連動して起動させる、そのですね方法があります。そのですね2つの方法について今から確認していきます。そしたらですねまず手動起動から確認です。そしたらですね、強く押すの部分を押していきます。はい、強く押す。119応答ランプ点滅。次なんですが、自動火災防止設備からのですね火災信号を受けた状態を作ってですね起動をかけていきます。先ほどのですね音声とは異なるですね内容のものが流れますのでご確認ください。そしたらですね連動起動かけていきます。信号を送ります。はい、今信号を送りました。119応答ランプ点滅。自動火災防止設備が起動しました。こちらは、はい、これはですね、手動起動と、連動起動になるんですが、実際にはですね、先ほどの、メッセージの後に、防火対象物様のですね、住所と防火対象物名と、電話番号がですね、流れて、最後にですね、確認でき次第呼び返し願いますということでですね、メッセージが流れます。そしたら次なんですが、予備電池不良の状態でですね、予備電池起動でですね、先ほどの状態確認してみましょう。今ですね、こちら、交流電源灯がですね、点灯してるんですが、これをですね、今こちら、交流電源がですね、点灯していますが、こちらをですね、今、電源遮断します。はい、電源遮断するとですね、今、交流電源灯が消灯しました。この状態で、手動起動を確認していきます。こちらの予備電池はですね、状態が非常に悪いので、全くですね、動きませんのでご確認ください。そしたら今ですね、放電に切り替わった予備電池の起動での確認です。強く押すのボタンを押します。ですね、何度押しても、作動しません。こちらですね、予備電池は接続されています。この状態で、何度ですね、押しても、作動しない。予備電池がですね、状態が非常に悪いと、全くですね、作動しなくなります。もしもこの火災通報装置の常用電源 AC100V が失われたときに、こちらのですね、予備電池が不良だと、全く動かない状態というのがですね、この予備電池も非常に悪い状態なので、そういった状態になりますので、この予備電池の管理は非常に重要になります。